こんにちは、マッツーです。今回は iPhone 13 シリーズの新しいケースご紹介していきたいと思います。はい、iPhone 13シリーズ使ってますか？私も、今私 iPhone 13 Pro 使っているんですけれども、ケースね、今までもいろいろご紹介したんですが、私結構今回待ち望んでいた商品でございます。今回もですね、ピタカさんの商品ご紹介したいと思いますが、待望の、ピタカマグイージーケースプロという商品到着いたしました。いやー、これ待ってたんですよ。めっちゃ待ってたんです。はい、というわけでどんな使い心地なのかっていうのをご紹介していきたいと思います。あとですね、今までにも出ていたピタカさんのマグイージーケースの新色、はい、なんとですね、浮き寄りのデザインのものも出ております。これね、こちらに関してはブログの方でちょっと先行してご紹介したんですけれども、合わせてね、ご紹介していきたいなというふうに思います。今回はピタカさんにね、この2つの商品提供いただきましたので、レビューしていきたいと思います。では行ってみましょう。まずはですね、今までも発売されていたマグイージーケースの新色をご紹介したいなと思います。こちらマグイージーケースの、浮き織りデザインの新モデルというものになっております。こちらにはね、ピタカフュージョンウィビングと記載がありますが、 Amazon のページにはね、マグイージーケース2浮き織りという、形になっております。アラミの繊維の浮き織りを利用した、デザインになっているというところです。で、これがね、実際のケースになります。素敵な模様が刻まれているんですけれども、はい、これね、かなりフラットなんです。これ見ていただくとね、ちょっと鮮やかな感じで、見えるデザインになっているんですが、はい、これですね、ほんとフラットなんですよね。浮き織りとは何かというとですね、このアラミの繊維、ピタカのマグイージーケースはね、アラミの繊維でできているんですが、このアラミの繊維の異なる原色のこの糸ですね、糸、縦糸と横でこういうのがね、交互に調整することによって、2つ以上の編み方が平らな生地になる、現れるようにという形で浮き織りにして、模様を映し出しているというようなものになっております。はい、これ以外の作りは基本的にはマグイージーケース2と同じになっていまして、まあ後ろにはこのようにマグセーフ準拠のマグネットプレートがついているというような形になっています。はい、実際にはめてみるとこんな感じ、結構素敵でしょ。柄に関しては4種類柄があります。コンチェルト、ソナタ、ラプソディ、序曲の4つがございます。私今回ラプソディを選んでみたんです。結構なかなかに素敵なデザインですよね。ここら辺までね、ちゃんと柄が続いています。側面のサイドのところまで続いています。上もですね、カメラの部分貫通して上側まで一応行っているというような形でございます。結構ね、他のデザインも素敵で、私結構悩んだんですけど、このラプソディ結構このね、シエラブルーにも合ってるような感じがしてね、いいなという感じです。私も1ヶ月ぐらいも使わせていただいてるんですけど、結構素敵なデザインになってるなと、いろいろな人に、あ、このケース素敵ですね、どこで買われたんですかとか、聞かれることも多くてね、素敵に思われる方も多いんじゃないかなというふうに思います。仕様が一つ違うとすれば、重さぐらいですかね。重さがね、こいつ 25g あります。マグイージーケースのこの通常柄の方は 22g なので、3g ぐらい増えてるんですか？ グラムぐらいなんで、全然体感は変わらないですね。その他の作りは本当同じで、側面はボタンのところが出てる以外は基本的には変わりませんね。ただこの柄すごくいいんですが、この上下面がこう結構開いているところ、長期間使うとやっぱりここに傷がついたりとか、私ももう3ヶ月弱ぐらい結構、まあ、特化引っかい、他いろいろなケースと、ね、比較しながら使っているので、常時ずっとこれを使ってるってわけでもないんですが、結構やっぱピタカのケース使いやすいので長期間使っていることが多いんですけど、そうするとここもね、露出することが多いんですが、はい、これはですね、ステンレスのケースなのでやっぱりあんまり傷ついてないんですけど、去年ね、 iPhone 12 mini でね、このケース、ピタカのマグイージーケースで使ってたら、結構ね、ここが角張っているデザインなので、ちょっとね、傷つきやすいなという印象は受けました。それが不安になるって方は結構多いのかもしれないなというふうに思います。そういう人におすすめな待望の製品も発売されました。はい、それがですね、ピタカニューマグイージーケースプロ
という製品でございます。ニューマグイージーケースプロという、名前になっているんですけれども、去年も同じようなコンセプトの四方をねもう全部ガードするっていうデザインのもの出てたんですが、ちょっとね分厚くて、ごっつくなってしまうようなデザインであったんですよね。はい、ということなんですが、今年どうなのかなっていう風な若干期待もかなりねデザイン変わっているので気になるなという感じでございます。では開けてみましょう。バーン、おーおー、あ、これ結構すごい軽い軽い軽い、違いますね。わあ、これすごいな。一応ですね、去年の iPhone 12 mini 用のマグイージーケースプロ2でございますね。これ左、ちょっと本体の大きさがね、こっちが 5.4 インチ、こっちが 6.1 インチなので、そこの差はあるんですけれども、だいぶ違いますよね。こう見ていただけるとわかると思うんですが、こう見るとちょっとわかりにくいかもしれないんですが、縁細くなってるんで、上もほら上とかかなり縁太いでしょ。これがだいぶ細くなってますよね。ちょっと見にくいかな。はい、こんな感じ、結構細くなってるなと思います。はい、これ 6.1 インチの iPhone 13 Pro 用の、ニューマグイージーケースプロは 30g ですね。 30g となっております。去年のこれ iPhone 12 mini 用のマグイージーケースプロ2ですね。はい、32.3g ですね。これ 5.4 インチって一回り小さい計算なんだけど、これぐらいの重さがあるっていうところなので、だいぶ差が出てくるかなという感じですよね。ちなみに今年の iPhone 13 mini 用のニューマグイージーケースプロの重さ自体はですね、Amazon の使用表によると 25g らしいので、 7g ぐらい減量できていると、だいぶ減量できてるんじゃないかなというふうな感じがしております。はい、今回のねニューマグイージーケースプロも、このマグセーフには対応しているよという感じです。マグセーフ、あとは、ピタカのピタフローシステムですね、マグセーフ準拠の、マグネット充電ができるというものに対応しているよというところになっています。こちらですね、カメラの部分にねちょっと、はい、カメラの部分にちょっとね盛り上がりのあるような、デザインになっているよという感じです。はい、こんな感じですね。あ、結構なんか溶け込んでる感じがしますよね、カメラのところとかね。はい、中を見てあげるとですね、角には衝撃吸収のバンパーがね、ちゃんとこうバンパー、エアクッションのね、バンパーの部分もあったりするんですよね。角からボーンって落ちてもちゃんと守ってくれるよというところですね。アラミド繊維自体も防弾チョッキとかね、宇宙船とかにも使われるような強いものなんですが、それとプラスでポリウレタンも使うことによってこの衝撃クッション性っていうのも保たれるよ。背面のここのねスマホと接するところはマイクロファイバーみたいですね。はい、本当にいいとこ取りをしているなという感じがしますね。背面はこんな感じでございます。ちゃんとここのね角っこですね、マグイージーケースの方では露出していたところがちゃんと角まで守ってくれていますね。これは本当にありがたいなという風な感じがします。スピーカーの部分とコネクタの部分、端子の部分だけこう露出をしているというような構造になっているよというところですね。はい、上部も同じ感じですね。画面側の半分はちょっとねポリウレタンでコーティングされていて、それよりもね下側、はい、背面側はこのようにアラミド繊維で補強されているよという感じです。はい、カメラの出っ張りはこんな感じですね。結構そこまで、まあ出っ張ってはいるんですけど、そこまですごい出っ張ってるってわけでもなく、カメラの部分と同じぐらい、カメラのねレンズの部分と同じぐらいの出っ張り、レンズの部分より若干高いかなぐらいですね。 iPhone のカメラって強強なので、他のねポケットに他のものを入れてると他のものを破壊するような、結構強いレンズになっているので、はい、ちゃんと守ってくれてるのかなという感じがしますね。実際つけてみるとですね、やっぱりね若干持ってると、まあ他のケースに比べると、マグイージケースとかに比べるとちょっと太めだなという感じ、 1-2mm ぐらい太いとやっぱり太めだなという感じはするんですが、 iPhone 12 mini のねマグイージケースプロを使ってた時よりはまあまだマシなのかなという感じがします。ただちょっと重さも若干感じますね。頑丈でそこまで太すぎないという形なので、これぐらいなら許容範囲なんじゃないかなという感じがしますね。
一応ですね、現在ピタカの製品で対応している充電器はマグイージーカーマウントプロという、これ車載用の充電器ですね。以前も暗めに取り付けてやってみた、ちょっと今日はねこっち持ってきてテストしようと思うんですが、下のところに USB が付けられますので、これグサッと刺してですね、これをパタッとこう充電器にプッと押してあの付けてあげると、こういう風に、はい、充電ができます。充電器側の使用のおかげでですね、あのピタカの充電器をあのそのまま使っているという形になるので、今は、マグセーフの高速充電というわけではないんですけれども、その他のね、マグセーフ対応のこの純正のね、アップル純正の充電器とか使えばマグセーフ対応の充電ができます。現在は普通のワイヤレス充電という形になって、ちゃんとね、はい、充電今行われているの分かりますよね、はい、っていう形になります。車載でプッてやってね、くっつけて充電するってことができるのは結構便利だったりするので、特に車乗ってる方はですね、ぜひこの充電器使っていただきたいなというふうに思います。卓上とかだったらね、今のところアップルとかの純正の充電器の方が、早く充電はできるのかもしれないんですけれども、はい、あの車載とかで使いたいって方はですね、ぜひこれ使うのもありなのかなというふうに思います。ということで、はい、結構便利に使えますね。はい、使ってみてください。その他のね、ピタカの、充電器なんですが、以前発売されていたマグイージージュースとかマグイージーマウントっていうマグセーフの規格に対応していない充電器だったりとかすると、うまく充電できないものもありますので、ご注意ください。基本的に、現在発売されているこの、カーマウントプロ、が対応製品という形でございます。あとはね、他のマグセーフの、製品という形になります。卓上のですね、マグイージースライダーっていう製品も、もうすぐ出るはずなんですけどもね、はい、出たらまた、レビューとかねしていきたいなというふうに思います。卓上のあのマグイージースライダー結構便利そうではあるんですけどね、アップルウォッチとかも充電できる優れものでくるくるね、あの回すこともできたりもするので、発売され次第ねレビューしていきたいなというふうに思います。というわけで今回はピタカのニューマグイージーケースプロをご紹介しました。あとはね、新デザインのね、マグイージーケース2ですね。こちらは浮世絵のデザインになっています。まあ、デザイン性重視だったらこちら結構素敵だなと思います。それよりもプロテクトを重視したいっていうんであれば、ニューマグイージーケースプロかなというふうに思います。やっぱりね、上下面もしっかりガード、側面のところもこう、ちゃんとこのエッジのね、尖ったところをちゃんとガードしてくれるっていうのは、かなり、便利だなというふうに思います。ちょっとね、発売遅れてしまってたんですが、ピタカさん曰く、これすごくね、製法難しいんですって。相当作るの苦労していたというところもあるみたいなので、そういう意味では、苦労して作られたというぐらいですね、ちゃんとプロテクトして守ってくれる製品だよっていうところですね。デザイン性もいいですし、マグセーフとかにもね対応している機能性とかもやっぱ抜群だったりもするので、はい、ぜひ使っていただければなというふうに思います。だいたい 25g から 30g の間ぐらいでね、使えるので、iPhone 13 mini とかだったら 25g ぐらいですので、そこまで重すぎないんですよね、うん、なので無理なく使えるんじゃないかなと思います。他社のタフネスケースってもう 30g とか優に超えるもの多いんですが、それに比べるとだいぶ軽く使えるので、はい、ぜひ耐久性とかを気にしながら使ってるよって方はですね、ピタカのニューマグイージーケースプロ使っていただければなというふうに思います。というわけでこの動画参考になったよって方はチャンネル登録高評価ぜひよろしくお願いいたします。その他にも私マッツいろいろなねスマホやパソコンなどの、レビューなど行っておりますので、ぜひ見ていただければというふうに思います。チャンネル登録高評価ぜひよろしくお願いいたします。マッツでございました。またお会いしましょう。さようなら。バイバイ。